はいどうも、長坂レモンです。本日紹介席はこちら、ババーン、五色ドラゴンですね、になります。はい、まあたまにはね、こういう意味わからんデッキを使いたいという気持ちがあるんですよ、私も。はい、というわけで意味わからんデッキを持ってきましたということで、なんで今回やろうかと思ったかというと、まあ強いね、アーティファクトというか、まあ宝物を生成する手段兼、まあドラゴンって結局ティアマトとかの泥と足りがちだったよねってところを、まあアツシだったりとか、まああとはこの手提げカバンとかですかね、によってまあある程度ね、面白い動きができるようになったんじゃないかなということで、はい、今回こんな感じで持ってきました。はい、まあ新規追加はね、土地と手提げカバンと巨頭、まあ巨頭は5色のマナクリって思えばいいですかね。はい、5色出るマナクリだったりとか、まあ本当いろんなところで相性がいいカードが増えましたよってことで、はい、まあ面白いデッキの割には勝てるんじゃないかなと思います。はい、まあどういうデッキかというと、まあ2ターン目、オブオブだったりとか、この辺のまあこのマナファクト系統だったり、ないしはマナクリ系統から、まあ最速で、まあ4コストのやつらを着手させたりとか、まあ一旦耐えて、まあ3マナ域のカードを出しながらっていうのですね。はい、まあ珍しいカードはいっぱい入ってると思います。はい、まずティアマトですね。このカード5色のドラゴンなんですけど、77飛行で、まあ唱えて出た時に、デッキから、名前が異なるドラゴンを5枚探せるよってことで、まあジアトラ、星山脈、アダルトゴールド、黄金化、ガーゼスプリズマリー、アツシー、システイと、まあ結構いろんなカードを持ってこれて、で、あとはまあ仮面のグーワとか、その辺のまあ使いやすいカードが増えた感じですかね。まあこのデッキはレジェンダリーが多いので、グーワとの相性はちょっと悪いんですけど、ルーター系統も良かったりとか、はい、まあそういうのがあって入れてます。で、まあライフゲインができたりとか、速攻のドラゴンが結構多いってことで、詰めやすくなったりとか、その辺含めても今の環境だと結構通りがいいのかなと思います。はい、まあ除去はドラゴンの日1枚だけなんですけど、まあ全体除去が欲しいことがちょっとあったかなぐらいで、まあそれ以外はなんとか、普通に戦えるのかなと思います。はい、ここはちょっとした宣伝となっております。5月22日、来週の金曜日ですかね、日曜日ですかねに、私の、まあ、誕生日記念の配信をやろうかなと、とつまち配信やろうかなと思います。はい。とつまち配信ということで、まあ、私にね、おしゃべりしたい方、ぜひとも一緒におしゃべりしましょう。はい。参加希望の方はね、ぜひとも私に、まあ、ダイレクトメール、ツイッターのダイレクトメールだったりとか、まあ、あとは、まあ、ツイッターでのリプとかやったりとかで送っていただけると、すごくありがたいかなと思います。よければね、ぜひ皆さん一緒におしゃべりしましょう。はい、というわけで、本日この時使ってランクマッチやってきました。勝利責任は持って5割かな。うん。まあランクは落ちなかったんですけど、持って5割ぐらいかなと思います。はい。まあさすがに今の環境で5で引いたりとかするとどうしようもなかったりしますしね。まあちなみには、そのうちの負けたうちの、半分ぐらいは私の土地事故です。土地2で止まるんですけど。対戦の方へ。どうぞー。はい、対戦よろしくお願いします。先手これは相当いい手札ですね。キープしましょう。白は1あればいいので、こっちはまあ赤で置いて問題ないと思います。オブオブから入ってアツシですね。うん、赤黒ライフゲイン、まあこれはオブオブからでいいですね。九死の手提げカバンはもうちょっと後で問題ないと思います。でこれは緑で置きたいかな。そうですね、これは緑で置いて、で女王の寺院をまあ青か黒かで置きたいとこかなと思いますね。でアツシ、最短置きたいかな。でラクドスなんです。いやグリクシスか、赤多いな。赤土地が多いので、消えゆきは一切問題なくて、赤土地がめちゃくちゃ多いんですよ、相手の動きとして。なのであれだな、赤将来ですね。うん、赤将来のデッキだと思います。で次これ星山脈の効果出した方がいいと思いますね、それなら。うん、次のターン、まあピン除去は飛んでくるんですけど、それぐらいしかないので、赤将来通してあげた方がいいと思います。これは見せて、青黒、まあどっちでもいいのか、青の方が一応ちょっといいぐらいですかね。殴って10点。うん、絶望将来飛んできても大丈夫になってるんですよ、現状だと。うん、この星山脈の効果を落とすのが多分ちょっと大変だと思います。
消えゆく希望とかそっちの方じゃないと厳しいんじゃないかなって思いますね。殴って何もなければ、正断脈の効果にサイズアップして勝つんですよ。 1,2,3,4,5 マナアップするんで、正断脈の効果だけで勝つんですよね。大勝ち。あ、ディアニですか。なるほど。まあ、消えゆく希望がないとダメかなと思います。これはフルパンからでいいか。そうですね、フルパンからで問題ないですね。で、まあ、なんか除去切ってきたら、そこのあの、宝物が消えるんで、フルパン？まあ、除去切るにしても、ダメージ解決前ぐらいで多分大丈夫ですけどね。反復。ほい。なら消えゆく希望かな。まあ、宝物が消えたんで、すごく楽になったかなとは思います。そうですね、消えゆく希望ですね。ほい。1,2,3,4,5,6 7マナか。なら、これはまあ黒で置いて、まあ赤出す、アツシと、まあよくわかんないカード置きましょう。よくわかんないカード置きましょう。弱い。まあ、あの、このドラゴンの女王の陣板がね、前まであの、黄色のまんまだったんですよね。それが、まあ、見やすくなったのは、視認性としてすごいありがたいなと思いますね。どの色かわかんねえっていうこと結構あったんで。食肉鍵。なら勝ち。出るかわかんないな。宝物3つでしょ。まあこれもう一回置きますか。1,2,3,4,5,6 1,2 まだちょっと足んないのか。ならアダルトゴールドでぶち込みますか。正残脈の方が強い可能性はあるんですけど、まあアダルトゴールドで問題ないとは思います。次こっちひっくり返っ、いやでも出てくるのがこれだからな。あんま強くないんですよね今回。ティアマト立ててあげてもよかったかな。純粋にリソース回収しに行ってもよかったかもしれないですね。条件の反復。多分黒将来と青将来が両方出るか、まあリアニっちゃリアニっぽいので、インスタントでどうこうは多分飛んでくるんですよ。これ黒将来かな。これ対戦で投了ですね。グッドゲーム、対戦ありがとうございました。はい、対戦よろしくお願いします。まあ最速アッシュもできるし、ドラゴンの火も一応構えればするのでキープはできそうかな。そうですね、よろめかい。まあ土地置いて、相手の動き次第ではあるんですけど、黒炭の可能性とかいろいろ考えなきゃいけないところは多いかなと思います。よろめかいの追加か。いやー、ラクドスの可能性めっちゃ高いんですよね。いやー、でも結局ラクドスならニキシーズ結局出ちゃうので、まあ虫でいいかな。で次グーワで問題ないと思います。よろめかい殴ってきたら1体ブロックしましょうか。いやでもこれ宝物出ない可能性あるんだよな。宝物でうんぬんがね、一発は通しますか。あー、黒タン臭いですねこれは。負け犬。今アツシ置いても大丈夫かな。次4マナでしょ。追放除去はあんまないですが、多分ピン除去はあるのか。まあグワでいっかな、それなら。グワでいきますか。多分純粋な除去コンに対してはそこそこの強さはあるとは思ってます。1,2,3,4,5,6 6点。受けたら受けたで問題ない気もするんですけど、まあ減らしてはおきたいですかね。まあここでいっか。宝物は出ちゃいますけど、まあ3点のとこだけ減らしておけばなんとかなるとは思うんで。そこで頑張りましょう。ルーティングはまあ巨頭が今いらんかな。そうですね、
イノシシの論争、土地探しに行きましたね、これは。うん、で雪上の結婚に対しては足は結構強いんで、それよりも問題はそっちじゃない気もするんですよね。まあこれは巨頭として、まあ手提げカバンはいらんか、もうそっちの方が多分重要か。そうですね、一旦これこっちじゃないかな。うん、いや足にしようかなと思ったんですけど、一旦こっちでいい気がします。いやー、いらないですね、両方とも外れです。エンド。うん、まあ最悪ドラゴンの火で落とせるので、そこでどうこうしていきましょう。まあレジェンダリーばっかなんで、鏡合いの偶はちょっと相性は悪いんですけど、竜の神の祭壇との相性はそこそこいいんでね。うん、で黒塾たちじゃない、黒コース、黒最悪か、絶望将来か、絶望将来が多分飛んでくるとは思ってますね。うん、まあ土地がないならないでいいんですよ。しつこい魔剣だけの可能性もありますし、ソリン、ソリン単品ならあんまり問題はないかな。ほい、あいつは後でドラゴンの火とかでも落とせるので、単品なら特に問題はないと思われます。こっち置いて、うん、結局雪上の結婚が何枚飛んでくるかみたいな話にしかなんないと思うので、ほい、ターンもらって、できればクリーチャーがめくれてほしいですけど、あー、まあ青山脈の効果はそんなに悪くないですね、アッシで。うん、巨頭を危機時期で増やしてあげるか、まあジアトラ分でなんとかするかですね。いやでもこれエンドにしか出てこないので、雪上の結婚にはめちゃ弱くなっちゃうんですよね。うん、どうするかな。いやでも相手としてはこのタイミングで黒将来は打てないと思うんですよね。危機時期特攻追放される可能性があるので、まあ雪上の結婚臭いですが、いや違うのか、追放除去の方ですかね。あー、それだとちょっとめんどくさいですね、宝物がなくなっちゃうので。うん、あでも環境だな、やっぱり雪上の結婚は持ってそうな気がしますね。うん、あ食肉鍵の方 X3、 なるほど、まあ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 、これは宝物3つ作ってあげてで問題ないと思います。ジアトラ、いや絶対雪上の結婚飛んでくるんですよ、土地がないんだよな。いやティアマトでいいか、ティアマトでいきましょうか。持ってくるのはアダルトゴールドと黄金かほぼ確定、てか全部か、全部ですね、持ってきて、まあこことガラゼスかな。いやガラゼスは出せるのか、まあガラゼス、いやジアトラな、ジアトラ落としますか。うん、一応ティアマト破壊されたとしても竜の神の卵から豪華が飛んでくるので、うん、それだけでも結構いけるよりかなとは思いますけど、相手としては多分このターンは雪上の結婚を打ちたいと思うんですよね。うん、グラスプがあるかどうかかな。そうですね、グラスプがあるかどうかな気がします。グラスプがないならまあないでいいんですけど、うん、で相手多分引き釣り目しか固定できないですよね、現状ですよね。ほい、まあ青山脈の効果をポンで、雪上の結婚は多分もう一枚あるんですよね。3もらって、あー黄金化しかないか。そうですね、多分今は黄金化しかないですね。まあソリンをしばきに行かなきゃいけなくて、で雪上の結婚は多分もう一枚ある気はします。うん、
引き釣り目でくーあーなるほど、対面、過去対面、ソリンが蘇生できるようになりますね、これで。でまあ結構嫌なのはもう一発飛んでくることではありますけど、いやでも一応食肉鍵も X6 で打てますか、相手1、2、3、4、5、6、7、8、うん、そうですね、 X6 でいけますね。雪上の結婚もう一発打たれると相当嫌ですけど、絶望将来、まあ黄金化かな。宝物のバリューは下がっちゃうんですが、黄金化かなと思います。いや一応ドラゴンの火でソリン落としておくのもありでしたか。そうですね、うん、ドラゴンの火で落としておくのもありだったかなとは思います。スカルポート、まあ一旦ソリンは落としますかね。うん、雪上の結婚は多分飛んでくるので、いや絶望将来のこと考えたらあれか。そうですね、ドラゴンのまあ青山脈でこっち殴って、ガーゼスプリズム内で大丈夫じゃないかな。うん、ガーゼスプリズム内でいきましょう。エンド、一応ドラゴンの火も打てます。うん、雪上の結婚された時に、スペル用のマナさえ出しといてドラゴンの火で焼くことは可能なので、嫌なのはどちらかというと絶望将来とかがもう一発飛んでくることの方な気がしますね。うん、まあ飛んでるのが多分相当偉いっちゃ偉いのでブロックできませんからね。うん、あとライフ12は結構危険域だと思ってるので、アダルトゴールドとかのライフゲインとかも結構期待したい寄りかなとは思います。まあ次のターン回ってきたら6、3、4で結構いけるのかな。そうですね、うん、まあそれよりも最短プラスアツシとかの方がいい可能性もありますが、まあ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 臨機応変に行きましょう。一番嫌なのは雪上の結婚です。ロルスは特に問題ないかな。うん、ロルスは焼けるので特に問題はないかなと思います。まあ結局雪上の結婚は飛んでくると思うので、てか相手環境科学あるなら多分打ってくる気もするんですよね。うん、アツシ、いやジアトラ、ジアトラも今めちゃくちゃ強いんだよな。そうですね、うん、はい、まあスカルポートは殴れんので、ここはドラゴンの火をまあ拒否でロルスに当てましょう。うん、過去対面とかが増えても問題はないと思うんで、今は多分顔詰める方が大事ですね。ターンもらいましょう。ドラゴン、アダルトゴールド、一発雪上の結婚の前の可能性があるんですよね。どうしよっかな。まあとりあえずフルパンしてから考えますか。うん、ブロック一体だけブロックなのであれば雪上の結婚はないんですかね。トップされない限りは多分ないのか。まあ一発アツシで問題ないと思います。うん、あの雪上の結婚があるのはこっちもブロックしない意味がないので、これは赤赤でこっちから出しましょう。絶望将来のこと考えてこれも出しときますか。今ちょっと4点は受けれないと思うんですよ。うん、4点受けれないと思うので、あとライフゲームもできますしね、こっちで問題ないと思います。外れましたね。クリーチャー以外は外れなんで、外れですね。ちょっと面倒くさくなりましたね。ただ全部顔に通ったら次のターン勝つ可能性はあるのかな ?1、2、3、4、5、6。青山脈2回起動の8点とかは入るので、これフルで全部顔に入ったら次のターン勝ちですね。うん。ジアトラでのバーンダメが存在するので、一応何もなければ勝ちますけど、まあさすがに何もないはないと思うんで、うん、負け犬、はい、1、2、3、4、5、6、7、顔、まあアツシブロックはします。
いやこれブロックしない方がいい可能性あるのか。このワンドローでめんどくさいことが発生する可能性、いや関係ないわ、スカルボートの処理で強制的ですね、うん、ただここまで来るのであれば生産脈通らないか、通る可能性ありますね。うん、パワー20にはいけないかな。そうですね、うん、トランプルはついてないので7の、いやまあ7点か、7点プラス6点の7プラス6の13 14 15、いやでも1点ゲインされるから足りてないのか。アダルトゴールドで突っ込むのが一番かな。そうですね、この状態なら多分アダルトゴールドで突っ張るのが一番だと思います。できれば竜の神はティアマトあたりをめぐってほしいところではあるんですけど、うん、まあ拾ってこれるカードはもう少ないんですけどね。まあクリーチャーなら多分何でもいいかな。よろめく回、うん、負け犬の起動、はい。いやでもこれ生産脈の豪華のチャレンジをした方がいい可能性はあるかな。あ、ティアマトめくれましたね、でかい。うん、でも結局これ生産脈の豪華通されても負けあれなんで、アダードゴールで突っ込むのが一番ですね。うん、ライフもゲインできますし、まあ生産脈通ったら勝ちなんで、うん、これで問題ないとは思います。まあさすがにブロックですよね。で天のワンドロー、相手は雪上の結婚を永久に探してると思ってるので、うん、耐えれるかなぐらいですね。あとは雪上の結婚、まあ淳の追放とかも含めるとそこそこいろんなことはできるんですけど、宝物かよろめく回も切りますか。8の11、11点の、ああなるほど、マイナス1、なるほど。フルでやられると4点回復されて11点になっちゃうのか。うん、めんどくさいですね。うん、いやー次の動きは月の賭場の失勢だけとかでもいいかな。そうですね、うん、相手としてはまあ全体除去は行きたいと思うので 8? はい、X6、 はい、4点ゲイン。まあ次は多分月の賭場失勢ですね。うん、ただ淳は2枚追放で、まあいいでしょう。うん、1234561 2 3、繰り返って、あ、なるほど、環境回帰でのライフゲイン、相手しっかりしてますね。ただ全体除去でのあれは多分できない。これ頑張って食肉引きに行ってたので、うん、月のとばり、ジアトラは残しといた方がいいと思うんで、拒否の置いて、バンエッジは宝物切ります。うん、1234567891010マナ11マナティアマトでどうなるかかな。ブロックはこっちだけでいいと思いますね。うん、まあ、ブロックしないのも手だとは思います。一応ね。うん。ここで、4の8。全除去されたら勝つのか。そうですね。全除去されたら勝ちですね。うん。スカルポート。はい。スカルポートだけだとちょっとあれですか、絶望将来。
2点受け勝ったかな。ほい、1点ゲインしながら、なんでかここに入ってたティアマトが急に飛び出してきて拒否、急に飛び出してきて11点。まあここにあの速攻持ちがいるんで、まあジアトラでもいいんですけど勝ちですね。うん、いや面白い試合でしたね。なかなかいいことはできたかなと思います。じゃあ最後これで締めましょう。よし、まあフルパンして勝ちですね。うん、グッドゲーム、大変ありがとうございました。はい、いかがだったでしょうか。まあ見ていただいた通りね、基本的にはまあドラゴンの暴力ないしは 2-4 でドラゴンを出して押し潰すが一番多いのかなっていう印象があります。はい、思ったよりは勝てましたね。うん、でまあ今の環境的の話なんですけど、飛行戦力っていうのは結構強い環境ではあるんですよ。まあトークンが下に結構並ぶって言えばいいんですかね。はい、そういうのもあって飛行の系統が結構多いんですけど、まあそこにまあ飛行というか、まあ飛行系統がめちゃくちゃ強いんですけど、まあそこにも結構合致してる感じなのかなと思います。またね、あの速攻持ちのドラゴンが結構多め、まあ5体ですかっていうことで、まあ相手の爪っていうのも結構楽になってるのかなっていう印象ありますね。特にティアマトとか出した後ってただの77飛行なんで、殴ってジアトラでバーンとか飛ばしてあげるだけでも結構良かったりしますし、まああの土地とかもね、ドラゴンの人員だったりとか感性の中には含めて、まあ計8枚5色土地になり得るカード、まああの好きな色になり得るカードですかね、があるってことで、まあ戦いやすいのかなとは思います。ただね、ちょっと問題があって、こっちの感性の中庭の方ってまあドラゴンにしか色が出ないので、まあちょっと闇市場の巨頭がちょっと出にくいかなっていう印象あります。ただね、このカード自体はまあ中盤になってくるといらないんですけど、まあ初動のね5色土地が出るカードなので、はい、なのでまあそういうのも含めてもまあ相性いいし入れたいかなって感じですね。まあ別のカードでもな、まあよくはいいっちゃいいかなっていう気はしますけど、まあとりあえず巨頭は入れてる感じです。はい、あと今回は面白半分として竜の神の祭壇使ったんですけど、まあ別のカードでいいのかなっていう印象ありますかね。うん、もっといいカードがありそうな気がします。ただね、これはこれでしっかりと面白かった部分だったりとか、まあ相手の状況に対してまあこっちから、ね、ドラゴンで出してきてどうのこうのっていうのができたりとかして結構面白かったので、まあまた何かして遊んであげたいかなっていう印象はありますかね。はい、ちゃんと遊べるだけのスペックはあるのかなっていう印象です。まあ八百長試合とかそっちの方でもまあ悪くはないのかなっていう印象はしますけど、まあ基本的にはいいのかなと思います。それとね、タフネス4が結構多いってことで、まあ対赤色のデッキですかね、赤いタイプのデッキに対してはまあ3点火力が少ないので、だから3点火力ぐらいしか大体ないので、まあタフネス4超えてくるとなかなか飛ばしづらいよっていうのもあって、非常に今の環境では刺さってるのかなと思うので、まあちょっとレアリティ高いのであれなんですけど、面白いのでね、ぜひとも皆さん使ってみてほしいかなと思います。はい、というわけで本日の紹介は以上となります。ご視聴ありがとうございました。次回もよろしくお願いします。それでは